ば先輩たちって進路決めたんですか？ええ、まあ。私も大体決めたけど結構不安なんだよね。高校受験と大学受験ってなんか全然違いますよね。先輩はどうするか決めてるんですか？どなたか聞いてたりします？ねえ、まだ俺はしか答えてないんだけど、その後の言葉もごもごさせられちゃって超恥ずかしいんですけど。一応話は振りましたけど、よくよく考えたら別に聞かなくていいかなって。聞いても盛り上がらなそうですし。あら、よくわかっているわね、一色さん。その通りよ。引ヶ谷くんは消去法で進路を決めようとしているくらいだから、話題性に欠けるわ。3人でお話ししましょう。ちょっとさりげなく俺をハブるのやめてくれる？まあでも先輩たち3人とも来年は受験勉強一筋って感じになっちゃいますよね。ええ、だから法支部として生徒会をサポートすることも難しくなると思うわ。そうだね。手伝えなくなるのは残念だけど、いろはちゃんならきっと大丈夫だよ。はい。でもそんなことよりやっぱり先輩たちがいないっていうのは寂しいです。いろはちゃん。あとやっぱり気軽に仕事を頼める人が減るのは心細いです。ああ、うん、まあそっちが本音だよね。それにしても受験期間って長くないですか？早く終わればいいんですけど。先輩たちが推薦取るっていうのはどうですか？そしたら受験も早く終わるし、法支部もすぐ活動再開できるじゃないですか。それいいかもだよ、いろはちゃん。受験勉強しなくても済みそうだし。はい、私たちで法支部を守りましょう。いろはちゃん、こんなに法支部のことを思ってくれてたなんて。騙されるな、由比ヶ浜。俺たちは使い勝手のいい下請けとしか思われてないぞ。そうね。それに一色さんの案は現実的ではないわ。あなたも由比ヶ浜さんも推薦合格は厳しいでしょうから。由比ヶ浜はともかく俺はそこそこ成績いいんだけど。ええ、けれど誰があなたを推して進めてくれるのかしら。先輩。うん？お前か。なんだよ。おやおや、その顔はズバリ進路指導で絞られた顔ですね。ああ、進路指導室から出てくるとこ見てたの？よくわかったなとかちょっとはびっくりしてくださいよ。つまんないな。ま、いいです。そんな先輩に提案があるんですよね。ちょっと屋上行きません？え、何？久しぶりに切れちまったの？ボコられるの俺？さっき平塚先生にボコボコにされたばっかなのに。そんな警戒しなくても大丈夫です。さあ行きましょう。屋上って鍵は？生徒会権限で借りてきたから大丈夫です。生徒会権限ってそんなことに使っていいのか？
一式近い寒い風よけにしないで。いいじゃないですか。ちょっとはあったかくなりますし。それで先輩、進路指導で何をそんなに絞られたんですか？まあ将来のことでちょっと。へえ。先輩って将来何になりたいんですか？専業主婦に決まってる。ごめんなさい、思いっきり引きました。じゃあお前はどうなんだよ。私も専業主婦志望ですね。ほらな。確かに考えてみたら私も楽に暮らしたいです。でもどっちも専業になっちゃったら生活費に困りますね。え？先輩相手だとつい油断しちゃいますね。でも楽でいいかもです。私が私の素顔のままでいられるっていうか。人のことを洗顔石鹸の CM みたく言うのやめようね。先輩の隣はすごく心地いいってことです。そんなに驚くようなことですか？私いつも先輩の前では自然体じゃないですか。ないですかとか言われても。そうなの？はい。だからこうしてると落ち着くんです。お前俺の前だと楽とか言ってるけど結構本性割れてると思うぞ。それはまずいですね。でも今そこはあんまり関係ないんですよ。お？例えば世界中の人に私の本性がバレちゃっててもきっと私はそれでも本性を隠そうとします。でも先輩は違うんです。先輩にだけは本性を見せてもいいかなって思うんです。もっと知ってほしいかもなって思うんです。おう。ねえ先輩、本物見つかりましたか？お。まだ時間かかりそうだわ。そうですか。体冷えてきちゃいましたね。そろそろ戻りましょうか。だな。先輩、早くしないと置いていっちゃいますよ。鍵閉めちゃいますよ。おう。
お二人もありがとうございます。いろはちゃん、やっはろこんにちは、一色さん。それで何をすればいいのかしら。ちょっとここの机とか並べ直さないといけないんですよ。あと書類の準備とか。ついでに私たち生徒会はその立ち会いというか適宜サポートみたいな感じです。はあ、なかなか長丁場になりそうだな。そうなんですよ。これも生徒会の仕事らしくて、ほんとガチで雑用ばっかなんですけど。いや、生徒会ってそういうもんだろ。聞いてないです。誰かさんが会長になれって言わなければな。鬱陶しいけど、そう言ってる割にちゃんとやってるじゃねえか。まあ仕事ですから。とりあえず椅子と机を移動させてパーテーションで個別ブースをざっくり6つ作ってください。先輩は重いものお願いしますね。わかった。じゃあまずは椅子から運んじゃおっか。そうね。悪い、助かったよ。会場設営に人手が欲しかったんだ。おう、別にいいよ。お疲れさん。ヒッキー、お疲れ。おう、俺たちの役目はだいたいこんなもんか。そうね。あとは生徒会の仕事になるわ。だいたいこんな感じかな。いろはちゃん、どう？完璧問題なしだと思います。それなら私たちはそろそろ退出した方が良さそうね。もう何人か廊下で待っている生徒がいるようだから。ならとっとと帰ろうぜ。つうか俺は帰る。ゆい先輩、雪の下先輩、ありがとうございました。またなんか手伝えることあったら言ってね。では私たちはこれで。先輩もまたよろしくです。ちょっと待ってよ。あ？なんだ？どうした？なんだよ。雪の下？ユキノンはなんか相談に来た生徒に捕まっちゃったみたいで。なるほど。あいつなら的確かつ辛辣でえぐるようなアドバイスをするんだろうな。ありえるかも。けどいろはちゃんは助かりますって喜んでたよ。だろうな。あいつからすりゃ雪の下なんて召喚獣みたいなもんだろ。
雪の下もなんだかんだ一式のこと可愛がってる節あるし、意外と相性いいのかもな、あの二人。ユキノンが頼られてるとヒッキーはちょっとやきもち焼いちゃう。同じ先輩として。焼くわけないだろ、面倒がないんだから。そうでもヒッキーも相性良さそうに見えるよ、イロハちゃんと。え？そううんで、なんか用があったんじゃないのか。ああ、そうそう、今日みたいな仕事報酬部っぽくて楽しかったよねって。そんなこと言いにわざわざ来たのかよ。大事なことじゃん。またみんなでできたらいいよね、こういうの。いや、よくないだろ、明日絶対筋肉痛だぞ。そういうことじゃないんだけど。うんなんでもない。それじゃね、ヒ